カリガン塩ドイツ産のカリガン塩。カリガン塩は鉱物として天然に産出する塩化カリウムである。ガン塩と非常によく似た立方症の結晶を形成する。実際にこれら二つは同型である。カリガン塩自体の色は無色から白色であるが、包有物のために黄色や赤色の色調となる。モースコードは2.5、比重は1.99である。 屈折率は1.4903である。特徴的な苦味を伴う塩味を持つ。カリガン塩は水溶液から最後に沈殿する蒸発岩の一つである。そのため非常に乾燥した塩征地でのみ見られる。主な用途はカリウム肥料である。カリガン塩は世界中の蒸発鉱床で見られるが巨大な鉱床はアメリカ合衆国ではニューメキシコ州 テキサス州西部、ユタ州にある。世界最大の交渉は、カナダのサスカチュワン州にある。サスカチュワン州の大きな交渉は、デボン機の回路が蒸発して形成されたものである。カリガン塩は、サスカチュワン州の公式鉱物である。カリガン塩は、1832年に、ナポリ近郊の別ビオで発見されたものが、初めて記載され、英名は、オランダの科学者。 フランシスクス・シルビウスにちなんで命名された。チズム、ヒュー、エド、シルバイト。エンサイクロペディア・ブリタニカ、ケンブリッジ・ユニバーシティ・プレス。ありがとうございます。